どうもダファンプでーす。はい、どうもさあ、今度は6月、6月12ですか、ダファンプ単独公演があるんですけれども、はい、前回3月12と4月29に、まあ、ダファンプとね、ライブで一緒に踊りたい曲、皆さん、ね、何かないですかみたいな感じでね、あの募集したところ、大変多くの応募がありまして、大変ご好評いただきまして、その時はね、ジョイフルを一緒に踊ったんですけども、まあ、せっかくなんで、今回もじゃあ新しい曲、またはい、やりますね、チャレンジしたいかなということで、いいですね。で前回募集した時に、まあ、ジョイフルが一番だったんですけど、僅差で、同じく好評だったのが「アラウンド・ザ・ワールド」出た、はい、これをじゃあ一緒に踊りたいと、やりましょうよ、いいですね、踊りたいと、ぜひいただいたんで、いただいたものに関しては、返しましょうよ、やりましょうよということで今回は「はい、アラウンド・ザ・ワールド」まあ、ちょっとねテンポもジョイフルより上がってるのかな、振りもちょっと難しいのかな、まあでもライブを来た人だったらね、前回はもうかなり皆さん、だいぶね、シンクロ率が、こっちがびっくりするぐらいの揃い加減だったのでね、今回もぜひ、一緒にトライしてください、それではご覧ください、どうぞ。Let's go around the world。 はい、それではまずカウントでやっていきましょう。まずは左手を真上に上げて、ワン、エン、2で下ろします。そのまま3で準備して、エン、4で下ろします。さら今度は右肩、5 6 7 8、1回、2回です。はい、さら今度は両手を胸の前から外に広く開きます。1 2 3 4、フォーカウントを使って開きます。さら肘を90度に曲げて上に1 2、左手で頭の上を、はい、ここまでいってみましょう。カウントでいきます。7 8 1で準備、1 2 3 4、肩です。5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8です。はい、では続きです。今度最初と同じこと、左手を上に上げて下ろします。反対、同じことを上に上げて下ろします。今度はこのままこの手を顔の前で両手をクロスします。はい、さら今度は右に離して、離して、両手を肩から前に出します。はい、後半部分カウントでいってみます。1で準備して、エン、2 3、エン、4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8、頭からつなげてみます。左手で1 エン2 3 エン4、肩です。5 6 7 8 1 2 3 4、両手で5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8、ここまでです。はい、じゃあそれでは今回特別にラップの部分一緒にやってほしいところをレクチャーしたいと思います。まずラップ始まって、1 8 1 2 3 4 5 6 7 8で手を挙げてください。7 8、そしてそのままうなずきます。5 6 7 8まで聞いたらジャンプ3回です。7 8、はい、
したら今度は自分の座席、席の両隣もしくは近い人を見つける。したら冒険家という歌詞があるんですけど、そこで両手を1、2、3、はい、したら戻ってきます。で一番最後ゴーゴーアラウンドザワールド、ここだけを一緒にやってほしいです。というような具合で、というような具合でだよ、はい、どうですか、どうでしたか、どうですか、どうですか、でした。ちょっとね、あれサビだけじゃないの？じゃないね。じゃなかったですね。サビだけじゃないんだよね。今回ね、どうなんでしょう。なんとね、まあせっかくなんでね、あのラップ、はい、ラップの部分もぜひみんなに覚えてもらいたいなと思って、はい、これちょっと振り付けのなんかあれですか、レベルも一個ずつ上がった感じです。そうですね、やっぱそうなんですね。ちょっとずつ上げて、すごいステップアップ。まあダパンプ、好きな人だったら、うん、もういずれライブ全曲踊れちゃうんじゃないかみたいな一体型のライブでね、やっていただければ。まあちょっとラップの部分はね、振り付けというか、まあちょっとコミュニケーション重視というかね、やっぱあそこですか。途中ありましたよ、なんかですよね、うん、これ会場に来た人も仲良くなれる、なれるか、もうその後気使っちゃうで完全に。いやいや、まあ楽しみ方はそれぞれ、はい、そうですね、ぜひ覚えていただいて、一緒に楽しんでいただければいいなと思ってます、はい。